こんにちは、オスオス。スパロボ F 縛りプレイ、今日もやってくぜ。前回は、マスターアジアがマスターガンダムになりました。まるで本人がマスターガンダムになったみたいな言い方を。ついでにドモンさんが仲間になりました。ドモンさんはくくりはリアル系だけど、明鏡止水を固有アビと捉えて使用禁止です。レインさんたちも仲間になってほしかった。ということで今回のインターミッションですが、乗り換えも改造もないです。今後はこういうこと増えていくかもな。もうそろそろ機体とかも大体固まってきてるしね。ということで一応付け替え内容は出しておくぜ。メタスの強化パーツを変更しただけですね。部品取られるジョーさん、かわいそす。相変わらずそんな役回り。アデレード基地を奪還するためにやってきたら、オーラバトラーがたくさんいました。ダンバインのもろもろの元凶とも言える、ショットさんですね。オーラバトラーとかのオーラマシンの開発者です。まあいろいろあって、黒幕的な立ち位置になったりと忙しい人ですね。ここアデレードは、砂漠地帯みたいで移動がしづらいな。素直に飛行できるユニットはいいけど、地上ユニットは進軍が遅くなりがちですね。ガンタンクとか、ちゃんと戦闘間に合うんだろうか。やってやるぞ。おっと、外れだぜ。お返しだぜ。パワーが違いすぎる。僕らの気力上げ要因、ドラムロさんですね。相変わらずの弱さで安心します。マーベルさんが増援で登場しました。ボチューンだけ聖戦士個性が他と違うのは有名ですね。もちろんですが、マーベルさんは聖戦士なので使用不可です。さっさと戦艦にお帰りください。そこだ。機動性ならエルガイムだって。ごめん。うわっ、しまった。敵はレプラカーンが多いですね。もうドラムロさんじゃなくてレプラカーンさんの量産体制に入ってるんですかね。レプラカーンもそんなに運動性が高くないので特段問題はないな。強いて言うなら、遠距離武装も豊富なので、ピアレスとかと比べると反撃に少し気をつける必要があるくらいだろうか。というかピアレスとドラムロが射程1以外怖くなさすぎなだけですね。どこだ？へ、当たらねえな。やる。ニュージーさんが突っ込んできました。ニュージーさん、実は音楽教師らしいです。音楽教師なのに戦ってるのか。オーラ力さえ高ければなんとかなる。ちなみにブブリーはオーラボンバーというくくりらしい。オーラバトラーとウィングキャリバーの融合系としてガラバなどのオーラファイターが作られ、さらにそこにオーラシップも参考にして開発されたのがオーラボンバーらしい。
ぜ。要するに、でかいのに速い、火力もある、接近戦もできる、らしい。なお、結果として操縦が複雑になって、火器管制などの担当パイロットが3人乗るそうだ。なんかガンダムのブラウブロみたいですね。ちなみにスパロボ F での登場はここだけ。奥にいるスプリガンも同様だ。ブブリーを倒すかスプリガンを 70% 以下にすると全員変えるらしいです。命中率 60% は当てるもの。なお、90% は外します。オーラバトラーは帰ったけど、ヘビーメタルが現れました。懐かしのワザンさんとマクトミンさんですね。というか、なんかすごいところに出てきてますけど、完全に夫人のど真ん中にいますね。これは、バッシとマクトミンさんにバスターランチャーを連射されるのが見える。厄介ですね。とりあえず、もう撃たれるのがほぼ確定してるところは仕方ないとして、なるべくバスターランチャーを撃たれる数を減らしていこう。みたいならばないようにしながら、数を減らすぞ。こっち来しょう。やってくれたな。やるすげ。くそ。さらっと敵が新鋭隊兵になってますね。めんどくさいからポセイダル兵であってほしかった。でもまあ、このバッシュはあんまり改造されてなさそうだし、こっちはオーラバトラーとの戦闘で気力も上がってるので、有利に立ち回れはするだろう。そういえば今頃気がついたけど、今回は戦艦がアーガマなんですね。どうやらこのステージは強制でアーガマらしい。理由は謎だけど、次回のアデレード奪回後編は普通に戦艦選択できるみたいだし、謎ですね。まあ、久々にアーガマの火力にお世話になるとしよう。おとりとして使うと溶けそうだから、注意は必要そうだけど。前方の敵に集中砲火だ。しまった、直撃か。相変わらずアーガマの機銃は強いですね。ゴラオンのオーラバルカンより500くらい威力高いしな。なんとか2発で済んだな。どうしても戦艦に搭載してるとその分も加算されるっていうのを忘れてしまうな。今だとマーベルさんのゴチューンがアーガマの中にいるから、実質にユニット分としてみなされて、マック兵器を撃たれたってわけだな。わざと撃たせたい時には有効だけど、こういう時は非常に邪魔になる仕様だな。ブライトさん、普通に体力ヤバめだしな。やらしはせん。風の魔装騎士は伊達じゃねえんだよ。頼んだぜ、黒、白。直撃だと。ワザンさんはどうしてもあの時のイカれた改造段階を思い出しちゃうから、それ以外だと弱く感じてしまうな。基準がイカれた改造段階になるワザンさんかわいそう。それだけあの時のインパクトが強かったから仕方ない。もらった。うわぁ、はい、おじいちゃん撃墜。おじいちゃんは怖いところなかったな。おじいちゃんマック兵器持ってませんからね。魔法剣エーテルちゃぶ台返し。
くぞ。こっちがプリカを邪魔なんだよ。おっと、外れだぜ。エーテルちゃぶ台返し。最近のスパロボだと嘘を言わないとかなんとか。各王座、しっかり狙え。やってくれたな、この対空砲が。何してんの。だいぶ敵を減らせてはきたけど、アーガマの体力がまずいな。どうもゴラオン感覚で使っちゃうな。体力少ないし、オーラバリアもないから気をつけないといけないんだけど。まあブライトの登場感は後2回変わるしな。体力の少なさとかはその辺の関わりもあるんだろうが。それにしてもこの時点でのゴラオン、グランガランとの体力差はひどいもんがあるけどな。攻撃性能が特別高いわけでもないのに。機銃は強いけど。くらえ、アーカシックバッター。踊れ踊れ。やらせはせんよ。当たるかよ。すごい威力してますね。気力の差があるとはいえ、すごいな。動力部だけを狙っていけ。ん、うわー。無事にマクトミンさんも撃破だ。しっかり幸運もかけれたし、十分すぎるでしょう。許さないから。しまった、直撃か。はい、ということで残りの敵はグライア3体だけだ。もう少しだな。だがまあ、このステージも以前同様前後編のステージなので、戦艦に搭載を繰り返して、気力を100以下に下げる必要があります。スパロボ F の面倒くさい仕様その1ですね。今回は戦艦がゴラオンではなくアーガマなので、次回のステージへの影響は何にもなしでいけそうです。ということでみんな気力を下げ終わりました。一人だけ高いのがいると思ったらマーベルさんだった。だって、下げる必要ないから。させるか。避難状況知らせ。てぃ、しまった。つまりこういう時以外はかっこよくない。言ってやるな。ということでクリアです。次回のステージはとうとうアデレード奪回後編。スパロボ F でいろんな攻略の動画が上がるメジャーなステージですね。ということで次回は本編とおまけ動画を2本まとめてあげる予定なので、よろしくお願いします。よろしくお願いします。それではここまで。ご視聴ありがとうございました。